まずそのリーディングワークフローとしてのまとめなんですけども、自動化する場合誰でも確認できる状態にしておかないと、スタッフの方で混乱が起きたりするので重要になります。で、カスタマイズする場合、やはりその置き換えじゃなくて更新しやすい形にしておくと、アップデート時の更新コストは少なくて済むかもですね。これちょっとやり方次第でいろいろ変わってくるんですけど、やっぱちょっとそういう考え方でやった方がいいかなっていうふうには思ってます。で、自分たちが解決したい課題にアプローチできているかっていうのを評価軸にするとカスタマイズに納得してもらいやすいかなっていうふうに思います。はい。で、続きましてなんですけども、このプロジェクトの特殊なリグの紹介の方になります。はい。じゃあまずちょっとフェイシャルリグなんですけども、基本的に標準的なものなんですけど、ちょっと今回喋らないのでシンプルなリグになってます。で、喋る場合だとその唇の動きだったりとか、結構口周りにかなりコントローラーを増やす必要があるんですけども、今回はちょっとそういうことまではしていません。で、基本的にはその部位ごとに目だったり眉だったり口ごとにリーディングをして、それらの変形を合わせるっていうようなことをしていまして、で、やり方は結構シンプルで、スキンウェイトとコレクティブブレンドシェイプっていうのをしています。ちょっとコレクティブブレンドシェイプがどういうものかっていうと、多分シェイプエディターとかを使っていただくと分かると思うんですけども、スキンクラスターで変形した後にその変形に合うような形でブレンドシェイプのターゲットを追加するっていうような形のものになります。で、今回結構フェイシャルが仕組みがシンプルなんで、ちょっとあまり説明することがないなと思ったので、特に動画などを用意はしていません。で、続いて羽のリグですね。で、羽のリグ作るのって結構羽ばたかせるより畳む方が難しいので、どういうふうにその羽の開閉の仕組みを実現しているかっていうのを解説したいかなと思います。よいしょ。これは劇中に出てくるそのカラスのリグになります。で、基本羽、IK と FK が入ってるんですけど、IK でこう羽ばたかせるっていうことができます。基本的にはその手首の動きに追従するような形で羽が動いていくっていうような形ですね。で、次に、羽を閉じる仕組みなんですけど、これアトリビュートで、ウィングクローズっていうアトリビュートがあって、それでこう、一発で畳むことができるようにしています。結構その、手で畳もうとすると、かなりいろんなものを同時に動かす必要があるので、それをアトリビュート1個で畳めるようにはしています。で、こういうような形にすると、畳んだ形っていうのをすぐ作れるようになっています。結構やり方としてはシンプルで、ドリブンキーで所定の回転をするようなものをたくさんつけてるっていうような形で実現してます。ちょっと今回はそこまで羽の数がなかったんですけれども、結構羽が多いとその羽の形をブレンドシェイプのターゲットで結構一個一個コントロールしてっていうこともやってますが、使い方としては同じような使い方でできるようにしています。じゃあ最後になります。下のリグですね。結構複雑な動きをするのでちょっと面白いかなと思って紹介させていただきます。で、実はですね、これ僕とか僕のチームが作ったわけじゃなくて、監督のブレントがリグを作ってます。結構その彼がこうやりたいイメージがあるんで、それに合わせてどういう仕組みが必要かっていうような形でやっています。で、長い棒状のものなんで、スプライン IK のようなもののコントロールと、あとはその武器を取り上げるためにこう巻きつくっていうデフォームがあるんで、それの2つをミックスしてコントロールして使うっていうような形です。で、最終的なデフォームは本当にスキンクラスターのみになるので、例えばゲームエンジンに持っていくっていうようなこともできたりします。で、メッシュ状にそのジョイントを配置して、メッシュへの
デフォームで制御するっていうような形です。はい、じゃあこちらも見ていきましょう。はい、まずはそのスプライン IK としてのコントロールですね。まあ、ただジョイントが普通に入ってるっていうよりかは、このメッシュに配置されたジョイントが並んでるっていうような形です。まあ、結構やっぱ下なんで、その伸びたり縮んだりするので、ちょっと長さをあまりキープしなきゃいけないとか、そういう制約があまりなかったのが良かったかなと思いますね。まあ、スケールも効くような形になっているので、まあ、アングルによって結構そのスケール変えたりっていうのもできるようになってます。で、基本的にはこれで伸び縮みするっていうような形ですね。はい、でこっちが巻き付きのコントロールで、このコントローラーにアトリビュートがついていて、まあ、巻き付くようになってます。巻きつくっていうのは意外となんか初めて見たというか、こういうリグもあるんですね。そう、まあベンドデフォーマーとかこうラティスをうまく使ってやってるような形ですね。ただまあ巻きつき方にもいろいろ調整が必要なので、うん、まあ、こういうような、まあ、これベンドのまさに動きや形でやったりしてます。まあ、10にしか巻きつかないっていうのがもう決まってたんで、うん、あの、はいはい、決め打ちでやっちゃったみたいなところもあるかもしれないですね、うん、そうですね。だ多分ね、この実際に使う場合にこのアトリビュートを全部使うかっていうと、まあ、そんな使ってないんじゃないかなと思いますね。これは結構微妙にあの接地感みたいなところを調整するやつだったりしますね、うん、これはどこからどこまで範囲で変形が起きるかっていうのを範囲を決めたりするようなものです。まあ、やっぱりそのリグは作ってみたけど、実際に使ってみる場合に見ないとどこまで必要かっていうのは分かんない部分っていうのがありますから、ね、でこれが実際のショットで使われていたところになります。もうここら辺は全部スプライン IK で、あの巻きついた部分だけあの巻きつく仕組みの方に切り替わるっていうところですね。まあ、ここにエンベロープっていう値があって、その時にこの巻きつくようになるんですけど、まあ、その瞬間にこれがこのアトリビュートが1になるっていう形です、うん、素晴らしいですね。まあ、それを監督がやってるっていうテクニカルディレクター、かなり勉強になりました。はい、じゃあ自分の方は以上になります。すみません、 この画面で申し訳ないですけど、はい、ありがとうございます。あかりさんのリグパート終了と、はい、ということで。